はい、じゃあ第14話です、いろんな19世紀の欧米の国々について、勉強してきました。このようになっています。それでですね、今回はこの中で、19世紀のドイツについて、勉強していきましょう。そしたらですね、ウィーン体制があって、フランスは革命、そしてイギリスは改革、ロシアは南下政策を取り、イタリアも一つになろうとしている、こういう国々を前にして、ドイツも一つにまとまって、強いドイツを作り上げようじゃないかという動きが見られます。ドイツは今まで神聖ローマ帝国という、バラバラな状態、あるいは連邦ですね、ドイツ連邦という、昔から今まで政治的には統一されずに小さな国がこうまとまって一つの国を作り上げているような国でしたので、今一つになって、その統一されたドイツを作ろうという動きがようやく出てきたというような感じです。ドイツの統一というのが今日のお話の内容です。それではですね、このこれまでのドイツのあらすじをちょっとまとめてみましょう。まずはフランク王国ですね。カール大帝の国があって、それが3つに分かれて、そのうち東側の、国が、今のドイツに当たるわけですね、東フランク王国。そして、この東フランク王国というのがオットー一世以来神聖ローマ帝国というふうになります。はい、そして、それからこの神聖ローマ帝国の中でも12話でプロイセン、オーストリアの台頭の話をやりましたね。その後ナポレオンがやってきて神聖ローマ帝国を消滅させ、ライン同盟っていうのを作らせます。今回のお話はこの後ですね、の話をしましょう。だから和で言ったらフランク王国や東フランク、神聖ローマ帝国、これが第9話、プロイセン、オーストリアがその中で強くなっていくっていうのが12話、ライン同盟は13話の話です。じゃあ今回14話ですね、それはウィーン体制により、このドイツはこのライン同盟の後
14話の最初、ウィーン体制というものを話しましたね。フランスのタレーランという人がヨーロッパを一回チャラにする、フランス革命前の状態に、ですので12話の状態にヨーロッパをリセットしようというふうにタレーランという人が言うわけですが、しかしこのウィーン体制の正統主義でも復活はしませんでした。まあその代わり、ウィーン会議という会議で、ドイツ連邦が成立をするんでしたね。さあ、じゃあこのドイツ連邦が成立した時のドイツの様子を、まあ、略図で書くとこういうふうになっています。まず西側ですが、元の神聖ローマ帝国を作っていたちっちゃい国々がたくさんあるような状態です。そして、その元神聖ローマ帝国の中から頭一つ抜け出しているのが、北のプロイセン、南のオーストリアです。でこのドイツ連邦というのは、この全体を指して、ドイツ連邦というようなイメージを持ってください。神聖ローマ帝国という形は復活せずに、このようなドイツ連邦ができています。連邦ですので、ちっちゃい国々がまだ国として存在しながらも大きいまとまりを持っているというようなイメージです。さあ、そこでですね、はい、こうしたドイツが一つになろうというムードが高まっていきます。で、まずはですね、はい、フランスの7月革命、を受けてですね、こういうのは例えば他の国々が強くなろうともがきあがく、ただ、うちもね、じっとしておれないっていうことがあるんです。だから、この今から書くことはフランスの7月革命と関連させて、把握すればいいと思います。まず成立したのがですね、ドイツ関税同盟という、ちょっと表が大変ですね、ドイツ関税同盟という、その
経済的統一を目指す同盟関係が組まれます。これは経済学者のリストという人が提唱したものです。フランス7月革命を受けて、ドイツ人たちがこうしちゃおれんねって、うちの国も強くならなければならないね、じゃあねちょっといろいろ話し合ってみよう。それで、まずはお金を統一することで、お金的な統一、経済的統一を果たすということで、ドイツ関税同盟ですね、今でいう例えばEU の中であれば、その物の通行がかなり自由になるわけですね。EU の域内ではそのようなものだと思ってください。そして、使ってるお金も物の移動が自由になればお金の移動も自由になっていくっていうことなので、そのようなその同盟関係をドイツ関税同盟だと思ってください。ただね、こういうことだ、お金はうまくいくんだ、お金はうまくいくの、例えば今のヨーロッパでも EU なんかでもユーロはうまくいっている。だけれども一つの国になるかっていうと国境線を消すっていうところまではなかなかいかないね。ドイツでも同じことが起こるんだ。経済的な統一は進みつつある。じゃあ次に政治的な統一だ。そういうふうな話し合いを持ったのがフランクフルト国民議会です。しかし我々も分かっている。経済的統一は比較的簡単だ。今のヨーロッパのようにユーロが導入されるっていうところまではいく。しかしこの国境を実際問題消す、政治的に統一するっていうことはそれよりもはるかに難しいわけですね。この議会は対立していくわけです。この時の対立軸は小ドイツ主義と大ドイツ主義っていうのの対立です。いきますよ。小ドイツ主義、これは
まず小ドイツ主義ですね。小ドイツ主義は統一したドイツからオーストリアを外すという考え方だ。はい、次、大ドイツ主義。統一したドイツに、オーストリアを入れるという考え方、小ドイツ主義、何がいいのかというと、より純粋にドイツ民族の国になります。ドイツ語を話すドイツ人の国がドイツになります。で、この場合の盟主はプロイセンになります。リーダーはプロイセンです。大ドイツ主義、統一したドイツにオーストリアを入れます。オーストリア自体はドイツ人のドイツ語の国なのですが、オーストリアにはハンガリーとか、あるいはチェコ、ベーメンとかね、そういう他の異民族がオーストリアを抱え込んだ場合、ちょっと混じってしまいます。しかし大ドイツにした方がより人口も多く、経済力も強く、強いドイツが作れると。そしてこの場合のリーダーは、ドイツのリーダーはオーストリアということになります。ちっちゃくて純粋なドイツ人の国であるドイツ、盟主はプロイセン、ね、リーダーはプロイセン、そして、大きく強いドイツ、そしてリーダーはオーストリア。しかしその場合は異民族も抱え込んでしまうことになる。まあ、こういうようなメリットデメリットを勘案して、そりゃオーストリアとプロイセンがいながらにして会議やるわけだから、なんだ、そいつがいながらにそいつをのけもんにする会議をやるわけだから、これはまとまるわけがありません。当然話し合っても解決するわけはありません。そこで、この背景からビスマルクという、聞いたことありますね。非常に世界史的には有名な人物の一人です。ビスマルクという人が登場をします。最初にビスマルクという人を任命します。で、このビスマルクが世に言う鉄血政策というものを展開するわけです。
この問題は鉄と血によって、解決されるといった鉄血演説っていうのがあるわけですね。ビスマルクはこういうわけです。この問題じゃあどの問題、この問題は大小ドイツの対立は鉄、それは鉄砲や兵器の軍備のこと、そして地、軍隊により解決、される軍備、軍備というか軍隊というか戦争ですね、血を流すっていうことですので、この問題は軍備と戦争により解決される。簡単に言えばオーストリアを入れるかどうかの問題なんでしょうって。こんなもんビスマルクはプロイセンの人間なわけだから、こんなもん戦争をしてオーストリアを追い出しちゃえばいいんじゃないのっていうふうに言ったわけですね。大小ドイツの対立があるのであれば軍備と戦争によりオーストリアを追い出しちゃえっていうことを言うわけです。はい、そして起きた戦争が戦争と言います。プロイセンがオーストリアを破りドイツから除外してしまうということです。はい、このビスマルクの登場により、一気に物事は解決に進みます。この矢印から下を上に書きましょう。ビスマルクの登場によりオーストリアはこのドイツから追い出された形になり、オーストリアはドイツの中でも南の方にありましたので、オーストリアを外したドイツ、これのことを北ドイツ連邦と言います。ということになりますね。
そして、隣にね、フランスという国がありますよね。このフランスは今までドイツがバラバラだったので、特にドイツの西の方はたくさんのちっちゃい国々が分かれていて、あんまり危ねえやつらじゃないなと思っていたら、瞬く間にビスマルクが登場し、北ドイツ連邦という形でドイツをバタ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 統一してしまうと。そしてそれを黙って見ているわけはありません。フランスはこの時ナポレオン3世です。このフランスは当然北ドイツ連邦、ね、プロイセン中心のドイツを非常に危険だと見るわけですね。ところがこのビスマルクという人はさすがですね。ビスマルクはすかさずナポレオン3世に先手を打って、挑発をするわけですね。偽の電報を打ってテムス電報事件といいますが、ナポレオン3世を挑発し、このフランスと戦争に持ち込みます。これのことをプロイセン・フランス戦争といいます。ドイツ帝国の建国を宣言します。このプロイセン・フランス戦争でビスマルクはナポレオン3世の軍隊をこっぱみじんに倒し、ナポレオン3世自体も捕虜にするほどの大勝利を収めます。そしてフランスの都、パリの郊外のベルサイユ宮殿で、もうそのままの勢いで、ここでベルサイユ宮殿でこの北ドイツ連邦はもはや一つになったのだ、ドイツ帝国だということで、建国を宣言するということになります。はい、ドイツはバラバラの状態からまず経済的に統一をしたね。で今度は政治的な統一をするときにオーストリアがを入れるかどうかっていうことで、揉めた。そんなもん喧嘩してオーストリアをのけもんにしちゃえばいいじゃないかって言ったのがビスマルクだ。ビスマルクはオーストリアと戦争をすることでオーストリアを省いた。そしてそのままの勢いでナポレオン3世に喧嘩をふっかけて、フランス王も倒し、そのままの勢いでね、後のライバルになりそうなわけだからね、そのままの勢いで、ドイツ帝国の建国を宣言し、ここにドイツは一つになったよということです。じゃあ、ね、皆さんの頭にはもう一つ疑問がありますね。こののけもんにされたオーストリアはどうなったのっていう話です。はドイツから省かれて、しかも戦争に負けて、ドイツの中から除外されたわけですので、負け組になるわけですね。すると途端に今までオーストリアの中にあったハンガリー、今まで散々支配をしてきたハンガリーと急速に手のひらを返したように、いやちょっと負けてしまった、ごめん、ちょっとこれからは仲良くしようやって、もし自分の中に、ハンガリーという民族がドイツ人のオーストリアからハンガリーという地域を抱え込んでいますので、
こいつらが反乱に立ち上がったらオーストリアはもう踏んだり蹴ったりですね。なのでハンガリーに今までごめんねって、今度からはあなた方に大幅な自治を与えるからね、王様は、同一人物だが、これからはハンガリーはハンガリーとしての国を持っていいからね、一人のオーストリアの王様のもと、オーストリアというハンガリーという別々の国があると、ね、ハンガリーの人たちにハンガリーの自治を任せますというような国を作ります。オーストリアは負けちゃったから、今まで支配をしてきた ハンガリーに対し今までごめんねってね、俺負けちゃったからさ、これからは仲良くしようよと、あんたが俺と仲良く、俺たちと仲良くやらなかったらオーストリア自体がなくなっちゃうよって、これから仲良くしようなということで、オーストリア・ハンガリー帝国、いわゆる二重帝国となります。一人の王様のもと、オーストリアはオーストリア人、ハンガリーはハンガリー人に国の在り方を任せる、委ねるというような仕組みの国になります。次はね、このドイツ帝国がビスマルクのもと強い国家になっていくっていう、その過程を見ていきましょう。今回はここまでです。